セリン、またはヨーロッパセリンはスズメメアトリカの小型の鳥である。ヨーロッパ南部から中央部及び北アフリカにかけて分布する。南部や大西洋沿岸部に住む種類は流暢だが、北部の品種はヨーロッパ南部に向かって渡りを行う。繁殖期外には群れを形成し、しばしばマヒワなど他のスズメメと混成する。中央ヨーロッパのセリンは、 標高2000メートルから海岸沿いまでと幅広く生息している。スペインのセリンは標高2500メートルの高度まで生息している。ピレネー山脈の標高2080メートルといったとこにも生息している。バルカン半島のセリンはピリン山脈の標高2500メートル地点で、ギリシャのセリンはアナトリア半島のモミ林、デワノン杉を主に生息している。 開けた森林や耕作地、特に針葉樹のある林に好んで生息する。針葉樹や柑橘類の木の枝に巣を作り、3個から5個の卵を産む。小さく短い尾を持ち、体長は11、12センチメートル程度である。体の上部は黒い島のある灰色がかった緑色で、前部は黄色い。胸は黄色、腹部は白く、ここにも多数の島が入っている。オスは、 顔と胸がより明るい黄色であり、黄色の線が入った翼と側部が黄色の王を持つ。想像しい声でさえずり、その鳴き声は地中海の国々で慣れ親しまれている。小型のセリンは活発に動き、よく目にされる鳥である。餌は主に植物の種子で、繁殖期には昆虫も捕食する。メドウタンポポ、ハコベ、タデ、ナズナ、ヨモギ、シモツケ、コモンソレル、 アザミ、シロザ、カモガヤ、カバノキ、ハンノキ、ニレヤヒマアリのトゲを食べる。また、アブラムシを餌をすることもある。ありがとうございます。